缶の服装できたから。肉を焼いてみましょう。とりあえず試し焼き。原始人料理。原始人焼き。うわ。肉巻き結び。味付けないとね。そうですね。俺も持ってきとるけど、多分そっちの方が美味しいと思う。さあ、焚き付けのもうセオリー無視しても、いきなり太いのをガンガンと。久々だな、これ。すっげえ、もうマクロ消しになっちゃうんで。バッチバチ言うてる。肉がね、真っ黒になる。肉台無しになるん違います？本当だ。相変わらず巻き足らんなこれ。もはや写真じゃ肉に見えません。ほんまや。これは何ですか？焦げた死体みたいな。これ時間内に食べきれるかな。ほんまや。ちょっと買いすぎやな、やっぱり。どんどん焼いて食わねえそうですよ。俺スープ作ってる暇ないんちゃうん俺。と。そいつがアルコールバーナーで焚き火しに来たのに。お得を、でもまあいい感じで。うん。いい感じいい感じ。うまい。とりあえずね。よっしゃ、俺も。はい、どうぞ。ありがとうございます。ノンアルコールです。ノンアルコールです。はい。乾杯。もうオフロード走ったからもう振られてゆっ振られて。さゆさや。やばい。続けて焼かないと。俺後ろ倒れたら転がり落ちていきそうや。すいません、橋あるんです。あ、俺も一本あるよ。味をつける。あれ、これはついてない。焚き付けのセオリー無視したんがあかんかったな。
ぱ網を使いたいけどな。手でみようかな。お、楽だ。なんて楽ちんな。最初から備えしたらよかったやんって話です。楽ちんですよ。これはインスタ映えですよ。ファイヤー。お、これすげえ、すぐ焼ける。うまっ。めちゃうめえっす、これ。上肩ロース。特上肩ロース。最高の焼肉だな。うまそうや。絶妙のおじさんがどこだ、厚さが鍋くっつく。絶妙のね、機械さばきでね、そうそう。シャコシャコシャコ。いや、これぐらいのやっぱ薄さですよ。そうだね。サイコロとか分厚さだったらちょっと焼けねえな、これ。ね、真っ黒焦げになって出来上がるかもしれない。熱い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 。俺の焚き火が上がってきた。うまっ。あ、杉の味がする。あれですよ、お寺のお墓の香りなんかお線香の味がする。もうお彼岸やから角度も適当で。ベーコンでも焼こう。あ、まな板ありますね。マジで。焼く？そっち焼く？焼きますか。焼いとこうか。お、熱いソースに。もうセオリー無視したから全然火がつけへん。アルコールの力を感じました。お、水平になった。
カビ焼きとはこのことだ。まさしく。やり直しや。しゃあない。やっぱちゃんと種火をつけてからでないと。あ、これはこれな。すごい。マジックソルトの